おぜおぜおぜ。さあ今日はですね、原宿編です。原宿を探索したいと思います。忙しいですね。 YouTube の頻度を上げないといけないですから。原宿は結構来ます。いや久々に来ましたよ。恒例のご飯食いました。食ってない。ご飯軽飯食おうか、うん、おめえあんまふざけたこと言ってって、このめまなこに入れて可愛がってやるよ。 OK、 原宿レッドゴー。さあ竹下通りです。家には大吉さんがあったんだけどさ、お前がそういうと思って何も食ってこなかったんで。いや俺も変な時間だから食わなかったんだ。撮ってんじゃねえよ。もういいよそれ。超久々に来たんだけど、一回さ、あのなんかここら辺の劇場一回出なかったな。ラスター原宿さんね。なんかもう今なくなっちゃった。なくなった。あの中何、ちょっと見てみよう。高いかな。なんでで、おい原宿っぽいものが食べたいです。ねえよそんなもん。ジャガビー食ってこいよ。じゃあ何でもいいじゃんよ。お腹すいたよ。お腹すいた。じゃあ目の前にあるこのパスタ行く。でもさっきのところ美味しそうだよ。入り口にあったところのパスタ屋さんも美味しそうだ。パン食いたかったな。パン、じゃあロッテリア行く。あ、マジ、うん、マジで全額出してよ。じゃあ全然乗る気じゃないじゃん。軽飯でいいんだもん。パスタで結構来るんです。来ないよパスタ。食ったとしないじゃん。いいロッテリアで。いいよ全部出してよ、その代わりお金。そんな怒ること。いや食べたい食べたい。何にしようかな。ロッテリア食べる初めてかもしれない。ロッテリアで落ち着きました。マックしか食べない。何するの。えこれ、お気持ち。お気持ち。いただきます。うまい。ピクルス入ってるかな。何聞いてみんな、パンに。うまっ。いく。めっちゃうまい。うまっ。今日、まあ、また夜から。あ、そんなことよりさ、飯たんね。夜まで時間ありますから、原宿で探索しましょうか。飯たんね。マジであんま来たことねえな。なんかこの手袋かいてえな。寒いわ手が。もう一個セット頼んでくる。もういいよ。つけきれない。食べました。ロッテリア満喫。はい、食べました。さあご飯を食べていろいろ回ってみたいと思います。どうする。じゃあこう裏原の方から行くか、近似の方から行くか。どうしよう。まあでもあっちから回りたいからな結局。じゃああっち行く。わかんない、あなた決めて。一回駅戻ろうか。じゃあマジでこのキャラクターはLINE のやつかな。あ、そうか。あ、LINE、 あれ LINE、 LINE ストア。あら、かわいい。入ってみな、間に。禁止。見つかってないから。原宿で西田の衣装は見つかるのか。あ、なんかゴミ出しにちょうどいい。でも悪くない。あの、はい、いつも見てます。はい、いつも見てます。やべる感じだね。そして我々は金次を後にするのである。これが裏腹になるんですか。国は分かりません。どこからが裏腹なのか。表腹はどこなの。分かりません。竹下ぐらいが表腹。相模原にもあるんですよ、あの原宿っていう。本当に。うん、地域が。地名、うん、漢字も一緒。あら、ほら、お神社があるよ。神社。後ろの門構え。鳥の。あんたって冷めてるないの一喜一憂した方がいいんだよお前。来いよ。なんで喧嘩腰なんで。寒いでやんす。はい。まだあんのかな、ピーナッツとか。高校時代行ってた店。うん、そうそうそう。ビーナック。ピーナッツ。ピーナッツ。たため息を。ね、面白すぎるよ。YouTube の人ついてこれるかな。ついてこれねえよ、こんな面白くねえことやってんの。西田さんがよく行ってたお店。うん。
僕ね、高校生の時で一番服にお金かけてて。月いくらぐらい？マジで5万ぐらいかけてた、うん、はどっから出んのその5万？バイトしてたから。はたかが、うん、インナーできるタンクトップ、うん、に1万2000円使ったことあって、そのガラガラのやつ、そのヴィンテージショップで。何なんだろうね、その大胆な行動できる、はい、ここどこだ分かんなくなっちゃった。あ、でもあっちじゃない。違う、一回こっち戻る。やっぱ田無だからね。田無駅はもう熟知してるでしょ。熟知る。田無と原宿じゃ違う。田無ってあんま言わないでくんない？お母さんに怒られる。お母さん見てんの？見てる。知らない人から自分の来てさ、ほう、西田さん家の北代の、はい、北代のの怪力屋にいましたよねって来た。うん、居酒屋の名前、北の怪力屋にいましたよね。だからそれかなと思って、うん、居酒屋と思って、それ行ってないしなって、うん、調べたらめちゃくちゃ二郎系のラーメン屋だった。いない。あなたみたいな体型の人がラーメンを食ってて、女の人が食ってて、私だと思って。声かけなくてよかったね、その人も、ね、二郎側だもんね、西田。すごい嬉しい、なんか今までにないぐらいの褒め言葉。けなしたつもりが。西田思い出のピッチティーナップ、どんなお店？なんか昔とちょっと系統変わったんだよね、今こういう感じ。揚げ揚げ系、揚げ、揚げガラス系。ちょっと寒いのでマフラー買いましょう。寒いね、でもショートマフラー買いたいんですよ。欲しいんでしょ、でも、うん、ちょっと西田さんに勧められて約束のネバーランド読みましたけど、めっちゃいいでしょ。めちゃくちゃおもろいわ。俺久々に漫画であんな最後まで読んだ、うん、俺途中なんですよ。あー、待って、膝ポキッと。で、西田さん腰中耳炎、そして膝をやりました。満身創痍。こっち、えちゃん飲む。なんて言った今。えちゃんだよ。なんか食べようよ、お腹空いた。ちょっと原宿飯も食べたいですね、せっかくの。なんかドーナツとか食いたくなる。ああ、逆にね、うん、何の逆かわかんない。見て、もう手おばあちゃんみたいになっちゃった。今度ネイル動画でも撮りますか。なんか意外とこう、なんか見たいって人多かった。可愛 い、 いお前のお母ちゃんにそっくり。まあ、こんな癒しキャラじゃないけど。H&M に潜入しました。何それ買うの？なんかこれ良くない？いいじゃん、これでしょ、ベストジャケットみたいな、うん、そう、重ね着おじさんじゃん。もう寒さに弱い。もう上見ただけで4枚は着てるの分かるけど、で中のヒートテックとシャツで6枚着てるじゃん。もうこれにコート着たのもすごいよ、重ねるよ。これとあとマフラーと手袋を描いた。いいじゃん、買う？いや、可愛いと思う。さあ、あまりにも寒すぎて買っちゃいました。いいじゃないですか。はい、安かったね、セールで。ディディーン、ちょっと悪しい。悪い、あったけ、これマジ。切っていい、切っていい、切っていい、もうカメラ切っていい、H&M にお世話になりましたとさ、だんだん溜まってきたということで、西田さんがカフェ行きたいと。喫茶店に行きます。純喫茶？純喫茶なのかな。なんてお店？神宮園。神宮園、あ、これ行き止まり臭いな。西田さんの先導のもと向かっております。あ、プリキュア。登って行けると思う？あ、でも階段になってんじゃん。こっち静かだな、こっちの方は住宅街ねえ。この辺にある橋あった、コーヒーって買った。おしゃれな感じじゃない、香り高いコーヒー。あれクローズドってなってる。私待った、こっちだか、安い、見て。あ、本当だ。いいところだね。トロリン、神宮園、美味しかったですね。すげー美味しかった。パンケーキと今度ナポリタン絶対食べた。ねえ、寒い。さあ、もう時刻は18時前か。あと1時間時間潰してお仕事に向かいます。寒い。そこまでじゃねえ。
カイロ買う。最寄り駅どこですか？原宿駅。原宿探索でしたね。ちょっとでしたけど、どうでした？深く思い出に残るようになりました。よくわかんないですね、彼女の選手。原宿音頭を踊りましょう。原宿北も西も南も東もどっから見てもハララジュク。2点。あんたの友達やぜ。いつもありがとう。